ただいま集会をいただきました。私は品川に住まいしておりますリーズ・ビーと申します。テーマの入る前に、人間のガイドブックコランの第67ムルク書、日本語で言えば体験書の一部を読ませていただきます。أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر قاسيا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي。皆様、暑いの中足運んでいただいて本当に心から感謝しています。さて、今日のテーマは皆様の見てる通り、断食と人間の特性。特性というのは特別の性質の性という意味は、性質もともと私たちが生まれた時もうすでに持っている性質と何か加えることありますと、特性、性質に何か加えたという意味なんですね。基本的に
私たち人間は3つのことを望んで、3つの利益というのは望んでいると思います。第一つは物理的な利益、第2は精神的な利益、第3は社会的な利益。この3つの利益に私たちが恵まれていれば、現世で幸せを味わうことができますね。それでは、物理的な利益とどういう意味ですか？物理的な利益という意味は、誰もが健康な体を保つことが希望しています。科学的に私たち自分の体を見ますと、胃は一番大切な臓器、そして一年中ほとんど休まないです。また胃の働きで私たち見てみますと、多くの病気も胃から起こってくるのです。また胃の動きで体が強くなるか、また弱くなるかですね。人間のガイドブック第7エラフ書の31節で創造主がおっしゃっています。そして食べたり飲んだりしなさい。だがどうこうしてはならない。これはどういう意味かと言いますと、食べるとき食べ過ぎではいけない。または食べ物を無駄にしてはいけない。今現在の医学によりますと、胃の一部を開けておくことによって人間は健康な体を保つことができます。これは物理的な利益ですね。2番目は精神的な利益。精神的な利益と言いますのは、私たちの体が健康であれば精神安定にもつながります。そして物事に集中して、家族またはその他の人々と優しく話できるし、落ち着いて商売もできるし、そしていろんな方々に気も配ることができますし、創造主は人間のガイドブックの第13ラー書の28節でおっしゃっています。これらの信仰した者たちは創造主を承認し、心の安らぎを得る。創造主を承認することにより、心の安らぎがないはずがないのである。これはどういうことかと言いますと、私も含めて何か心配事があって、何か問題があったら、自分を産んでくれたお母さんの膝の上で頭を乗せていると、お母さんの深い愛情がしみじみ感じるんです。そうすると心が安心するのです。これと同じように、お母さんは私と皆様をね、産んでくれただけなので、しかし創造主は私たちすべてお母さんとすべて救ったからですね。救ったからこそ創造主を承認しますと、本当の心の安らぎが得れるわけですね。今度3つ目の社会的な利益。社会的な利益と言いますと、健康と精神が
安定であれば、さっきも言ったように仕事、商売、また自分の家族にも集中して優しくできるし、出世できるんですよ。それでこのことによって家族または仕事や商売やってる人と皆様が自分を大切にされるんです。これによって新しいことにチャレンジする度胸も出てきます。度胸も湧いてきます。このため創造主は第4、2章の一節の一部におっしゃっています。また近親の絆を尊重しなさい。一般的に近親というのは私たちの両親または近い親戚なんですが、しかし人間のガイドブックの第49の13節を見てみますと、創造主がおっしゃっているのは、あなた方を一人の女と一人の男から救った。そしてお互いを知るために種族と部族に分けた。この説を分析しますと、私たち人間はまず人間ですね。アメリカ人、パキスタン人、日本人でもない。第一なのは私たち日本人です。人間ですね。なぜかと言いますと、一人の男と一人の女から作られた人々なんです、私たちは。だからお互いの絆を尊重しなさいと言ってるんですね。この3つの利益を分析しますと、この中の第一つ、物理的な健康が一番重要です。健康であれば精神的な利益、社会的な利益も得られることができます。創造主は私たちが救ったからこそに、現世で私たちが人間が立派な、あと尊敬されるような存在を希望しています。望んでいます。このため本またはたくさんの預言者たちを通して私たちに健康、精神また社会的にどういうふうに生きていいのか、このことを素晴らしいことをたくさん、その以外の素晴らしいことを教えているんです。この中の一つ大切な点は断食ですね。断食というのは創造主が人間のガイドブック第2バカラ書の183から185節までのことを分析しますと、私たちは1年で約1ヶ月断食しなければならない。これによって1日朝の日の出から夕方の日没まで私たちの胃も休めることができます。体も休めることができます。また私の経験では断食を続けていきますと、胃の糞門部が収縮して次第に順応していき、あまり無理なく一日過ごすことができます。そして口にも余分なものを入れず、必要最低限の食事して体のいらないもの排泄するということで、私たちの体に素晴らしいたくさん利益があるものをもたらすんです。これは皆様はラマダンというのは1
イスラムの行事じゃないかと考えておりますが、しかし人間のガイドブック聖コランを見ますと、ただイスラムだけのものではないということが分かります。これはこの断食というのはみんな人間のためのものなんだ、そうおっしゃっています。そしてこれによって私たち全ての人間、一人ムスリムだけとか一人だけとかではなく、全ての人間がこの断食のことを知って、それで原則を断食の原則に従ってやればそんな難しいことはない。そして自分でここ書いてある通り特徴に当てはまると思います。普通イスラムというのは皆様がほとんど皆様が宗教というのです。宗教の宗を公文社第8番の辞書で調べてみますと、宗という意味は世尊、それで祖先のうち主要なものとなんですね。それで祖先たちが私たちに教えたこと、どこから授けられたのか、これによって私たちがこれ正しいか正しくないかを比べることができます。知ることができます。イスラムはどういう意味かと言いますと、創造主が第5マイダ書の3節の一部におっしゃっているのは、あなたたちのために教えとしてイスラムを選んだのだと書いてあります。教えとして宗教としてではなく、だから皆様は宗教として見てはいけないと思います。なぜかというと、宗教というのは私たちの祖先が教えたことが宗教、教えること、祖先が何を教えたか、これが宗教となんですね。しかしもちろん分かりやすくするために、キリスト教徒でもイスラム教徒でも皆さんが宗教を使う、言葉として宗教を使うのです。しかし実際イスラムは宗教ではなく教えなんですね。だからこの第5マイダ書の3節の一部、アラビ語で書いてあるのはディーネ・イスラムと書いてありますね。ディーネ・イスラムという意味は、創造主のために自分の意志、自分の全てを捧げること、それで創造主がおっしゃったことに従って生活すること、これの名前がイスラムというんですよ。皆様、その長い話をしませんので、ここまでの話で皆様が、小さい短いスピーチとも言いますけれども、少し勉強になったかもしれないし、あとこれから皆様が断食宗教行事ではなく、私たちみんなのために必要だと思うということを思って考えて、ムスリムの方じゃなくても少しやってみて、しかし原則を忘れてはいけない。この断食の原則を忘れてはいけない。これに従って断食すれば、私の考えで必ずいいこと、たくさんいいこともつながるし、あと体も丈夫になるし、精神的に安定になって、社会的にもいろんな良いことができると思います。この断食というのは、私たちイスラムムスリム人々が2回食事するのですが、夕方、日没後、
それでこの中で一番ベタのチャンスは、通常私たち家族と一緒になかなかみんなと一緒に食事するのが難しいと思うんですけども、しかし原則として断食するというのは、やはり家族みんなで揃って一緒にご飯食べなきゃいけない、そういう原則になっていますから。そうするとお互いのいろんな不安のこと、1年で 11ヶ月の不安のこととか、なんか問題が、心の悩みとか、これは家族が一緒にいるとお互いにいろんなことを言えるようになります。そしてこの断食のおかげで一番素晴らしいことというのは、自己統制。自己統制というのはセルフコントロールですね。先輩たちが言うのは、人間は自分の飢餓を制すると自分の全てを制するということなんですね。飢餓を制するというのは自分の全てを制すると。それはどういうことかというと、例えばラマダンの時期にそういう飢餓をコントロールするのです。制するのです。我慢するんですね。これによっていろんな癖、例えばタバコ吸ってはいけない、ラマダンの時期ではね。そうするとタバコの癖完全になくなるではなく、だけどやめることも可能です。なぜかと言いますと、私たちこの断食によって自分をコントロールするような感覚になるんです。これが一番素晴らしいことと思います。そして私たちムスリムは特にこういう断食の日にたくさんのお金を施しして、かわいそうに人々を助けてやるんです。なぜかというと、これも原則としての一つなんです。自分の断食して人々の助けてやる。それで自分の断食しているという意味は、やはり心の苦を分かるようになるんです。そうしますと人々の苦労も自分でね、本人じゃないけれども、しかし自分で断食すれば心の苦は分かるようになるんです。これは社会的な素晴らしいことにつながると思います。これたくさんのことありますが、一つ一つ言いますとまた話が長くなると思いますので、一番最後で創造主がおっしゃった一節を読ませていただきまして終わりにしたいと思いますので、創造主は人間のガイドブック第42シュラ書の13節でおっしゃっているのは、また介護して主に戻る者は、また介護して主へ戻る者を彼の道に導かれると書いてあるんですね。これ素晴らしいことと思いますけれども、これという意味は、私たちがなんか悩みの時でもどんな時でも創造主のところ連絡すれば、創造主のところをアクセスすれば必ず助けが来ると思います。こういうことを信じています。これ連絡というのはどういう連絡というのは、例えば私たちが知らないところを電話したい、しかし電話番号が分かりません。今ネットの時代ですから、電話するように無料の電話はないので、そうするとネットで調べますと、誰かの例えば私の名前リズビー・カマル探しますと、リズビー・カマルさんの電話番号が出てきます。そうするとネットは私たちにとってはすごく利益あるようなものなんです。これと同じように創造主と連絡がどういうふうに創造主と連絡すればいいのか、このやり方はこの本で書いてあります。これどういうふうに連絡していいのかどうかやり方、これ全部この本で書いてありますから、もし時間ありましたら皆様が一度
この本を目閉じてそしていただければ多分いろんなことお分かりになると思うんですよ。そしてこの本はただの本だけではなく他のたくさん聖本があると思いますので、私も聖書も仏教の方々のもいろんな本読んだことありますが、しかしこの本の特徴というのはただいいことやりなさいだけと言ってないですね。どういうふうにどういうことどういう行いすればいいことできるのか、これもこの本で書いてるんです。これはこの本の特徴なんですね。例えば優しい話しなさい。これどこでも誰でも宗教があっても宗教があっても皆さんが言います。しかし優しい話はどういう意味ですか。そこまで詳しいというのはこの本が教えてくれるんです。例えばこの本の第17イスラ書の53節で創造主がおっしゃっているのは、お互いに優しい話しなさい。なぜかと言いますと、あなたのためにあなたの敵作ってやるのだと。悪魔のことですね。この悪魔はあなたお互いに喋りによって喧嘩させたいとおっしゃってるんですね。喧嘩させたいということを私たちが耳に聞けますと、やはり私たち言葉遣いに注意するんです。このやり方を教えてるんですよ。なぜそういうことをあなたがしなきゃいけないと、なぜそういうことをしていいのかどうかと、これ全部この本で書いてありますから、これからは皆様体にも今暑いですから注意して、また機会でそういう次回のスピーチでまた会うかもしれませんが、またぜひ参加してください。私の名前はレズビー・カマーと申しますが、覚えてください。それでまた東京ジャミかまたどっかでインシャアラ会うと思いますが、本日本当にありがとうございました。सवाल जवाब नहीं कर手挙げればいい。それでももう一つ質問はなしにして、もう一つご読をさせていただきますが、皆様聞いてください。今私が読ませていただくのはスクリーンではありませんので、ただアラビ語だけ他の方もいらっしゃるかもしれないですが、聞いてください。
महात्मा